ついにプロ野球ファンの待ちに待ったペナントレースが始まりました。12チームによる日本一を目指す戦い、今日から始まっています。阪神タイガースはここ京セラドームにスワローズを迎えての開幕戦となります。解説は西俊久さん、里崎智也さんのお二人、実況は三橋大輔でお伝えしていきます。お二人どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。里崎さん、早速なんですが、今年のタイガースをどのようにご覧になってますか？まあ昨年はまさかの最下位でしたからね。チーム力を考えればもっと上でいけると思うんで、まあ、ここからね、チームをしっかりコントロールできるか勝負ですよね。そうですよね。熱い熱いタイガースファンはチームを信じてますからね。楽しみです。まずはタイガースのエース、メッセンジャーが京セラドームのマウンドに上がります。この開幕戦をどちらが取るか、両チームにとって大きな運命の分かれ道です。さあ、ペナントレース開幕です。今セントラルリーグ公式戦、記念すべき開幕戦のプレーボールがかかりました。この初戦の出来、今シーズンどのような戦い方を両チームがしていくのかというのも注目です。次が2球目。力のあるまっすぐですね。アウトコースのストレート、力があります。外れましたか。いいボールでしたけどね。はい、低めわずかに外れてボール。インコース、ツーボールツーストライクです。ここは落としてきました。スリーボールツーストライクとフルカウントとなりました。インサイド落ちました。この打球はファールグラウンドへ。ファウルになります。変化球で空振りを取ります。まず一つアウトを取りました。さて、ここはどういうピッチングになるんでしょうか。そうですね、目のいいバッターですからね、やはりストライク先行で早めに追い込みたいですよね。なるほど、そうですか。初球は何から入ってくるか。引っ張った、ナバーロ、アウト。ここは送球が間に合っています。バッターは3番山田。ツーアウトランナーありません。マウンド上メッセンジャー、そしてキャッチャーは梅野。このバッテリーをスワローズ打線がどう攻略していくか。空振り、いいボールでしたけどね。はい、変化球わずかに外れてボール。次が3球目。高めに持ってきました。ワンボールツーストライク。落ちる球を持ってきました。これはバット出ず三振です。スリーアウトチェンジ。この回スワローズ3人で攻撃を終えています。さあ、今シーズンはご覧のようなオーダーで打順が組まれています。里崎さん、スターティングメンバーをご覧になっていかがですか？そうですね、まあ、この3番4番5番でどういう形で点を取っていくのか非常に興味がありますね。そうですよね、クリーンナップがどうつながっていくのか見ていきましょう。近本が打席に入ります。さあ、スワローズもエースが登板ということになります。さあ、そのエースをタイガース打線がどう打ち崩していくか非常に楽しみです。初球簡単にストライクを取ります。2球目打ちました。ショートうまくさばいてアウト、ワンアウト。バッターは2番に入っている上本。小川、まずは先頭バッターを打ち取っています。さあ、まず1球目、ファウルになります。
改めてお聞きします。バッターボックスの上本、どういったタイプのバッターでしょうか。まあ、アウトコースを引きつけて打つのがうまいバッターですね。あ、そうですか。ボールになります。3球目は何で来るか。打ちました。これはどうか。センターに抜ける。ランナー出塁しました。ワンアウトランナー一塁です。打順は3番糸井。ヒットでランナーを一塁に置いています。内から入りました。この打席ゴロを打たすようなボールには気をつけたいですね。なるほど、そうですか。中途半端なバッティングで併殺というのだけは避けたいですね。なるほど。打ちました。弾き返した打球はライトへ。ここは打ち上げています。ライト掴んで2アウト。さあ一塁には先制のランナー。バッターボックスには大山、そして塁上には上本。まあここは盗塁でもいいですよ。さあここはスタートを切らせるんでしょうか。ちょっとすっぽ抜けた感じです。まあ肩が強いキャッチャーですから、ここは走りにくいでしょうね。なるほど、そうですね。2球目打ちました。ここはフライになっています。山田が抑えて3アウトチェンジです。ランナー出ましたがタイガース得点には至りませんでした。里崎さん、スタートダッシュを決める、これも重要なことですよね。そんなに重要じゃないですよね。スタートダッシュ決めたからといって優勝できるわけでもないですし。そうですか、失礼しました。ファウルになります。アウトコース、ノーボールツーストライクです。低めはボール。引っ張った。大山アウト、ワンアウトです。5番バッター雄平、まずはワンアウトを取っています。追っつけて打ちました。この当たりはどうか。ヒットになった。打ったバッターは一塁蹴って二塁に向かう。バッターランナーは二塁到達。ワンアウトランナー二塁となりました。さあそして打席には村上が入ります。さあ先制のランナーを得点圏に背負います。まあ先制がかかってますし、ここはしっかりアウトを取りたいですよね。なるほど、そうですね。見送ってまずはストライクです。外へのストライク。ここはあっという間に追い込んでいます。誘ってきましたが見極めています。ファウルです。このピンチ空振り三振に切って取りました。まあここは2アウトになったんで、だいぶやりやすくなったんじゃないでしょうか。はい、三振で2アウトとなっています。ランナー二塁はそのままです。さあそしてバッターボックスには中村が入っています。さあ2アウトながらまだピンチは脱していません。まあやはり先制されるのは避けたいですから、しっかり集中したいですよね。なるほど、そうですよね。これが1球目。まずは変化球から入りました。インサイドファールボールです。ノーボールツーストライクです。低め見ました。ボールです。空振り三振。ここは投げ勝ちました。バッテリー三振でなんとかこのピンチを切り抜けました。ご覧いただきましょう。ピンチの場面でしたが連続三振で切り抜けました。まあ完全にボール球でしたけどね、うまく振らせましたね。
先制のチャンスがあったスワローズですが、そのチャンスを生かせませんでした。0対0同点です。2回の裏タイガースの攻撃、バッターボックスは5番福留。タイガース0対0で迎える2回の攻撃です。西さん、まずは出塁してチャンスを作っていきたいところですよね。先制して主導権を握りたいですよね。そうですね。初球打ち、この打球はフライになっています。セカンドが構えます。山田抑えてワンアウト。バッターは6番ナバーロ。小川、まずは先頭バッターを打ち取っています。打球はライトへ。ここは打ち上げています。ライトが取りました。ツーアウトです。バッターは7番に入っている梅野。ツーアウトになっています。この回のタイガース打線ですが、もうアウトカウントが2つになっています。まあ積極的に打っていくのはね、悪いことじゃないんですけどね。はい、そうですよね。最初は変化球できました。ストライクです。膝元をつきましたが外れました。あそこは手が出ないでしょうね。はい、低めにストレートが決まっています。追い込まれました。ワンボールツーストライクです。ライト方向を流しました。これはどうだ。一二塁間を破る。今シーズンの初打席で初ヒット。ツーアウトランナー一塁。打ちました。取った。一塁へ送ります。一塁アウト、スリーアウトです。ランナー出ましたがタイガース得点はありませんでした。2回終了0対0同点です。3回に入ります。スワローズの攻撃、8番バッター太田。タイガース得点に動きはありません。0対0で3回を迎えています。さあ里崎さん、まだ序盤ですからね、ここからですよね。まあバッターもまだ様子見ている段階でしょうから。インサイド、右中間へ打球伸びる。ここはフライになっています。ライトが取りました。ピッチャーに打順が回って、先発の小川がバッターボックスです。ピッチャーの打席ですけど、雑にならないようにしたいですね。そうですね。初球は際どいところに来ました。ストライクです。外低めのボール、ノーボールツーストライク。見逃し三振。素晴らしい投球を続けています。里崎さん、ハイペースで三振を積み重ねてますけれども。そうですね、まああまり飛ばしすぎてもね、後もありますしね。バッターが二回り目になってからがまた勝負ですね。なるほど。さあこの後も好投が続くんでしょうか。ファウルになります。インサイド落ちました。打ち上げた。キャッチャーが落下点に入ります。掴んでスリーアウト。この回スワローズ三者凡退です。0対0同点です。先発のメッセンジャーが打席に入ります。当たればいいところに飛ぶこともあるんでね、バットを出していってほしいですね。そうですね。初球打ち、ワンバウンドヒットになりました。今シーズンの初打席で初ヒット。ノーアウトランナー一塁です。打順はトップに帰って近本。先ほどの打席はショートゴロに倒れています。ヒットでランナーを一塁に置いています。これが初球、バントしました。取りました。一塁へ。アウト、ワンアウト。送りバント成功です。ワンアウトランナー二塁となりました。打席には2番バッター上本。
タイガースきっちりランナーを進めています。さあタイガース先制のチャンスを迎えています。さあ初球は何か。これも初球打ち。ここはフライになっています。ショートフライ掴んでアウト。ツーアウトランナー二塁となりました。さあそして打席には糸井が入ります。さあツーアウトにはなりましたがなおもチャンスは続きます。まあこの先制のチャンスをしっかりとものにして攻撃を終えたいですね。なるほど、そうですね。改めてお聞きしますがバッターボックスの糸井どういうバッティングスタイル。変化球打った。セカンド正面掴んだ。一塁アウトでスリーアウト。さあご覧ください、先ほどのプレーになります。先制のチャンスがあったタイガースですがそのチャンスを生かせませんでした。3回終わって0対0同点です。里崎さん、ここまでの展開ですがさすが開幕投手同士の投げ合いといったところですね。まあそうですね、本当に独特の緊張感があるんですけどその中でここまでしっかり投げることができてますよね。はい、この引き締まった点引っ張った。高いバウンド、セカンド取った、アウト、ワンアウトです。打順は3番山田。先ほどの打席最後は見逃し三振に倒れています。まあ前の打席はいいリードでしたよね。まあですから今度はバッターが何を狙ってくるかですよね。そうですね。まずはワンアウトを取っています。インサイド変化球決まっています。こういう足のあるバッターは塁に出さないように気をつけたいですよね。そうですね。さあ外してくるのか。高め外れました。変化球空振り。バッターボックスは4番バレンティン。先ほどの打席はサードゴロに倒れています。ツーアウトランナーありません。最初は変化球持ってきました。ストライクです。2球目は何で来るか。いいボールですね。あっという間に2ストライクです。落ちる球。見逃して三振になります。スリーアウトチェンジ。この回スワローズ3人で攻撃を終えています。0対0両チームまだ無得点です。西さん、ここまでの展開ですが開幕戦らしい戦いになってますね。そうですね、ピッチャーを楽にする意味でもそろそろ先制点が欲しいですね。そうですね。さあこのイニングで待望の先制点が生まれるんでしょうか。高め打ちました。これはどうか。破りました。センター前。これが今シーズンの初ヒット。ノーアウトランナー一塁です。厳しいコースだったんですがうまく打ち返しました。いやー、ここはうまくバットが出ましたね。いいバッティングでしたよ。バッターは5番福留。先ほどの打席は内野フライに打ち取られています。ヒットでランナーを一塁に置いています。引っ張った。高いバウンド、ファーストゴロ。ファーストを取った。一塁そのまま入ってアウト。これは進塁打になりました。さあタイガース先制のチャンスを迎えています。まあピッチャーのことを考えるとそろそろ点を取ってあげたいですね。そうですよね。さあどのような攻防を見せてくるのか。バッターボックスにはナバーロが入っています。打った。ファースト取った。そのまま一塁に入ってアウト。しかしこれは進塁打になりました。さあそしてバッターボックスには梅野が入っています。さあツーアウトながらなおもチャンスは続きます。今度はしっかりつなげて先制点を奪いたいですね。なるほど、そうですよね。低め絶妙のコースに決めてきます。
すぐに追い込みました。さあ外してくるのか。おっとどうだ、これはスタンドへ入りそうです。スタンドファウルボール。まあここは際どいところも打っていかないといけませんね。なるほど、そうですか。外の低め見極めます。まあ、ここは際どいところも打っていきますが、明らかなボール球は見極めたいですね。なるほど。さあバッターは何を待っているか。内のボール打っていった、高い打球、この打球はフライになっています。掴んでスリーアウト。先制することはできませんでした。さあ先ほどのシーンリプレイでご覧いただきましょう。先制のチャンスがあったタイガースですが、そのチャンスを生かせませんでした。4回終わって0対0、両チームまだ無得点です。5回に入りますスワローズの攻撃。打席には5番バッター雄平。先ほどの打席でレフトへのツーベースヒットを放っています。タイガース得点に動きはありません。0対0で5回を迎えています。さあ里崎さん、まずは2球目打ちました。上本アウト、ワンアウト。打順は6番村上。先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。ここは前の打席の配球も踏まえてのリードになりますよね。はい。さあどういうリードになるんでしょうか。メッセンジャー、まずは先頭バッターを打ち取っています。今日の先発ピッチャーはタイガースがエースのメッセンジャー、そしてスワローズが小川、以上両エースの投げ合いとなっています。ワンアウトランナー一塁となりました。厳しいコースだったんですが、うまく打ち返されてしまいました。まあコースも悪くないんですけど、うまく打たれたって感じでしょうね。さあ一塁に先制のランナーを許しています。バッターは中村。まあバントのうまい選手ですし、ここはバントでいいと思いますね。なるほど、そうですか。里崎さん、バントを阻止するようなリードというのはあるんでしょうか。そうですね、胸もでぐるような引っ張った、あっと強い当たり弾いた、ボールを拾って二塁を送ります。アウト。ここは二塁をアウトにしています。バッターボックスは8番太田。先ほどの打席はライトフライに倒れています。ゲッツー崩れでランナー残りました。インコース詰まりました。この打球はフライになっています。取ってスリーアウトです。ランナー出ましたがスワローズ得点には至りませんでした。0対0、両チームまだ無得点です。これから5回の裏タイガースの攻撃。バッターボックス鳥谷。先ほどの打席はショートゴロに倒れています。タイガース打ちました。取ってワンアウトです。次はピッチャーの打順ですが、先発のメッセンジャーがバッターボックスに入ります。まあここは自分のバットで何とかしたいという気持ちもあるでしょうね。そうですね。2球目打ちました。ここは打ち上げています。サードが落下点に入ります。掴んで2アウトです。打順は1番に返ります。バッター近本。2アウトになっています。この回のタイガース打線ですが、たった3球で2アウトになった。高めのボール、これはどうだ、センターに抜けました。これがプロ入り初ヒット。2アウトランナー1塁。積極的にファーストストライクから打っていきました。2番バッター上本、先ほどの打席は内野フライに打ち取られています。ヒットでランナーを一塁に置いています。西さん、どうでしょう、走ってきますかね。まあ十分考えられるでしょうね。一塁ランナーは俊足のランナーです。まあ彼のクイックは速いですから、
走るならそれも計算に入れておかないといけませんね。なるほど、そうですね。ファーストランナースタート、キャッチャー二塁送球する、セーフ、盗塁成功。きっちり盗塁を決めてきました。いやー、さすがという走塁でしたね。これで先制のランナーが得点圏ですね。やはり足があるっていうのは大きな武器になりますね。そうですね。これは見送ってボール。まあ、ここは狙いとは違うボールにも対応していかないといけませんね。なるほど。左中間へ、いいところに上がっている。ここは打ち上げています。掴んでスリーアウト。先制することはできませんでした。これが先ほどのプレーになります。ご覧いただきましょう。先制のチャンスがあったタイガースですが、そのチャンスを生かせませんでした。5回終わって0対0、両チームまだ無得点です。ここまでのハイライトです。今日は非常にコントロールがよく、ストライク先行です。球種の割合はご覧の通りです。先発の小川がバッターボックスです。まあ、ここはあまり使っていない球種を試してみるのもありですね。そうですね。際どいコースに送ってストライク。いいボールでしたけどね。はい、外のストレートわずかに外れてボール、ストライクになります。追い込まれました。ワンボールツーストライクです。ファウルになります。打ちました。これはどうか、取りました。アウト、ワンアウトです。打順はトップに帰って坂口、先ほどの打席はファールフライに倒れています。まずはワンアウトを取っています。最初は変化球できました。ボールになります。これが2球目。力のあるストレートですよね。外のストレート、空振り、力のあるボールでした。変化球タイミング合いません。ワンボールツーストライクです。見逃して三振です。2番バッター青木、先ほどの打席はセカンドゴロに倒れています。ツーアウトランナーありません。初球は何で来るか。アウトコース、ボール。いいボールですね。アウトローの変化球、キレがあります。インハイ決まります。追い込んでいます。ワンボールツーストライク。変化球で空振りを取ります。スリーアウト、チェンジ。この回スワローズ三者凡退です。0対0、両チームまだ無得点です。今日はストライク先行の投球です。球種の割合はご覧の通りです。6回の裏、タイガース打順よくこの回はクリーンナップから始まります。バッターは糸井、先ほどの打席は先制のチャンスだったんですが、セカンドゴロに倒れています。タイガース得点に動きはありません。0対0で迎える6回の攻撃です。低めの変化球は決まりません。これが3球目。打ちました。高いバウンド、ショートゴロ、村上、アウト、ワンアウト。バッターボックス大山、先ほどの打席はセンターへヒットを放っています。小川、まずは先頭バッターを打ち取っています。初球ボール、まあ、今のはよく見ましたよね。アウトロー、際どいところわずかに外れました。ボール先行です。打ちました。ピッチャーが取る。アウト、ツーアウト。打順は5番福留、
先ほどの打席はファーストゴロに倒れています。ツーアウトランナーありません。アウトコース見送っています。2球目打ちました。ヒットになった。打ったバッター一塁蹴って二塁に向かいます。バッターランナーは二塁まで進みました。福留、これが自身本日の初ヒットになります。ツーアウトランナー二塁。さあタイガース一打先制のチャンスです。まあここで先制しておきたいところですね。なるほど、そうですね。さあこのチャンスをどう生かしてくるでしょうか。バッターボックスにはナバーロが入っています。打ち上げた。ここはフライになっています。掴んでスリーアウト。先制することはできませんでした。先ほどのシーンリプレイでご覧いただいております。先制のチャンスがあったタイガースですが、そのチャンスを生かせませんでした。6回終了0対0、両チームまだ無得点です。里崎さん、まさに開幕戦という名にふさわしい非常に緊張感のある投げ合いになっていますね。いかがでしょう。まあそうですね、緊張感がある中で両投手ともに素晴らしいピッチングでここまで来てますよね。そうですね。この後終盤どんな展開が待っているんでしょうか。際どいコース外れました。さあ3球目は何か。力のあるストレートですよね。はい、ストレート空振りでストライク。ワンボールツーストライクです。変化球空振り、ワンアウトです。これで10個目の三振を奪いました。まあさすがエースですね。風格すら感じますよね。そうですよね。安心して見ていられますよね。はい、この後も痺れる投球を期待しましょう。バッターは4番バレンティン。先ほどの打席最後は見逃し三振に倒れています。さっきは最後うまく裏をかいた感じでしたよね。そうですね。メッセンジャー、まずは先頭バッターを三振に仕留めています。力のあるまっすぐですね。はい、低めにストレートが決まっています。ノーボールツーストライクです。見逃し三振。ご覧いただきましょう。最後は得意のボールで見逃し三振を奪いました。いいとこ投げてきますね。バッターボックスには5番雄平。先ほどの打席はセカンドゴロに倒れています。ツーアウトランナーありません。初球打ち、ここはフライになっています。メッセンジャーが掴んでスリーアウトです。この回スワローズ3人で攻撃を終えています。0対0、両チームまだ無得点です。さあそしてここからはラッキーセブン、タイガースの攻撃に入ります。ここまでの戦いぶりですが、西さん、まさにキャンプオープン戦としっかりと準備してきた、そんな雰囲気伝わってきますね。そうですね、うまく調整もできてますんでね、これから楽しみですね。そうですよね。打ちました。弾き返した打球は右中間へ。この打球はフライになっています。打席には1番バッター鳥谷。先ほどの打席は内野フライに打ち取られています。まずはワンアウトを取っています。初球打ち、これはどうだ。小川、ツーアウトになりました。ピッチャーに打順が回って先発のメッセンジャーが打席に入ります。ここまで完封ペースの好投ですから代打はないですね。そうですね。打ちました。ワンバウンドヒットになりました。これでマルチヒット、ツーアウトランナー一塁。今のバッティングですがなかなか良かったんじゃないですか。そうですね、ピッチャーでこういうヒットはなかなか打てないんですけど、
ここはうまく打ちましたね。打順は1番に帰ります。バッター近本、先ほどの打席はセンターへヒットを放っています。ヒットでランナーを1塁に置いています。さあ2球目は何か。センターへ、この打球はフライになっています。センターフライ掴んで3アウト。ランナー出ましたがタイガース得点には至りませんでした。7回終わって0対0、両チームまだ無得点です。バッターボックスには6番村上。前の打席はストレートを打たれたんでね、ここはどういうリードするかですよね。なるほど、この打席のポイントになりそうですね。インサイド落ちました。ヒットになった。これでマルチヒット、ノーアウトランナー1塁です。このランナーをどう生かしてくるんでしょうか。まあここはね、気にしないでね、次のバッターを務めること、まあそこに集中することですね。バッターも積極的に打ってきます。ここは初球を狙われた形になりました。さあこの終盤で先制のランナーを背負います。しかもノーアウトです。バッターボックスには中村。まあ、送ってきた、一塁方向、ファーストが抑えた、一塁アウト、きっちりと送ってきました。ワンアウトランナー二塁です。さあここでスワローズダイソーを送ります。セカンドランナーは田代、ヒットでランナーが帰れば先制です。さあタイガース得点圏にランナーを背負います。ここまでほぼ完璧に抑えてましたからね、なんとか切り抜けたいですね。うん、そうですよね。まあピッチャーの彼がこういった状況でよく打たれることがありますからね、ここは自信を持って投げ込んでほしいですね。はい、さあここはしっかり抑え、バッターボックスには代打の川端。さあバッターは川端、あと1本で通算1000本安打達成、この打席で実現となるんでしょうか。さあ西さん、節目の数字まであと1本となりました。やっぱりね、バッターであればね、みんな目標にしてるわけですから、まあここで決めたいですよね。そうですね。さあ1000本安打を決められるか。ファウルです。ノーボールワンストライクです。外、これは外れた。低めへのストライク、ワンボールツーストライクです。このピンチ空振り三振に切って取りました。なんとかここで食い止めました。ご覧いただきましょう。非常に厳しい場面でしたが、最後は三振を奪いました。さすがに決め球だけあって、球のキレも素晴らしいですよね。先制のチャンスがあったスワローズですが、そのチャンスを生かせませんでした。0対0、両チームまだ無得点です。8回の裏タイガースの攻撃です。そしてスワローズはピッチャーが変わります。背番号20近藤がマウンド上に上がっています。接戦の中でのリリーフ登板です。さあマウンドを任されたのは近藤、今シーズン初登板です。さあ西さん、この相手をどう打ち崩していくかですよね。うん、そうですね、なんとか攻略してもらいたいですね。この回の攻撃に期待しましょう。引っ張った、ワンバウンドヒットになりました。これでマルチヒット、ノーアウトランナー一塁です。バッティングご覧いただきましょう。いや、それにしてもうまく引っ張りましたね。打席には3番バッター糸井。今日はまだ当たりがありません。ヒットでランナーを1塁に置いています。インサイド外れます。まあ、向こうは併殺を狙ってると思いますから、術中にはまらないよ。打ち上げた、掴んでワンアウト、ワンアウトランナー一塁となりました。さあこの終盤、一塁には先制のランナーです。バッターは大山、そして一塁ランナーは上本。しっかり捉えた、ワンバウンドヒットになりました。ファーストランナーセカンドでマスを蹴った、センター前ヒット、これでマルチヒット。タイガースとしては何としても点を取りたい場面です。まあここでね、一気に攻略できればね、まあ、相当なダメージですからね。これでサードまでランナーが進みました。まあそうですね、これで作戦も立てやすくなりますから、いい仕事しましたよね。
さあそして打席には福留が入ります。さあ得点圏には先制のランナーを置いています。まあこの試合お互い譲らない展開ですから、こういったチャンスは大事にしないといけませんね。なるほど、そうですね。まず何を投げてくるか。初球は見てきましたね。西さん、ここはスクイズはありますか。まあ普通に考えると犠牲フライ。外のボール打った、ワンバウンドヒットになった。中継にボールが送られる。サードランナーがホームに帰ってきました。タイガースついに均衡を破りました。1対0。さらに二塁一塁のチャンスが続きます。この場面見事なタイムリーで待望の得点が入りました。そうですね、綺麗に打ってますし、いいバッティングですよね。ここで大きな大きな先制点、試合終盤タイムリーが出ました。さあそしてバッターボックスにはナバーロが入っています。さあチャンスが続きます。まあこの流れで追加点を奪っておきたいですね。なるほど。初球から打っていった、これは大きいぞ。落ちた、ヒットになる。二塁ランナー三塁を回った。セカンドランナーホームイン、バッターランナーは二塁まで進みました。タイガース追加点、2対0になりました。エースに援護点をプレゼントします。ご覧いただきましょう、ここで見事なタイムリー、点差を広げます。まあ取れる時に取っとかないとね。追加点の欲しかったこの展開、しっかりと点を取ってきました。さあそして打席には梅野が入ります。さあチャンスが続きます。まあつないでいますから、ここでしっかり差を広げておきたいですね。なるほど、そうですね。ここは内野は前進守備ですね。まあバックホームを最優先に考えてるんでしょうね。レフト線へ持っていった、これは大きいぞ。ボール際切れました。入っていれば貴重な追加点というところでした。うちのボール打った、上がりすぎたか。さあバックホームするか。さあ犠牲フライには十分な距離だがどうか。掴みました、犠牲フライにはなりませんでした。ツーアウトランナー三塁二塁となりました。打順は8番鳥谷。タイガースこの回2点を入れています。さあついに得点を奪ってなおもリードを広げるチャンスです。この回の攻撃はここまで。しかしこの回タイガースついに均衡を破りました。8回終わって2対0、タイガース先制です。9回、京セラドームが歓声に包まれました。最後を締めるのはもちろんこの人です。タイガースの守護神ドリス、声援を背負っての登板となります。さあ里崎さん、開幕戦最終回となりました。そうですね、まあもうここまで来たらしっかりゼロで抑えてすんなり終わりたいですよね。そうですね、そういった試合展開になるんでしょうか。3球目見送っています。ボール、変化球で空振りを取ります。まず一つアウトを取りました。バッターボックスは2番青木、今日はまだ当たりがありません。ここはさっきの勝負球をどう使うかですよね。はい、さあどういうリードになるんでしょうか。ワンアウトランナーなし、引っ張った、これはどうか。一二塁間を破る、これが今シーズンの初ヒット。ワンアウトランナー一塁です。バッターボックスには3番山田、今日は3打席すべて三振に倒れています。ここは前の打席の配球も踏まえてのリードになりますよね。はい、さあどういうリードになるんでしょうか。ヒットでランナーを一塁に置いています。ここはゴロを打たせてゲッツーを取りたいですね。そうですか。さあバッテリーどう組み立ててくるのか。ここは外します。ここもファールです。打ちました、高く上がりました。キャッチャーが構えます。ファールグラウンドで掴んで2アウトです。打席には4番バッターバレンティン、今日はまだ当たりがありません。
まあ前の打席はいいリードでしたよね。まあですから今度はバッターが何を狙ってくるかですよね。そうですね。2アウトになっています。ファウルです。ここは大きく1球外して様子を見ています。これはバット出ず三振です。試合終了。タイガースが僅差で勝利を収めました。なんとか逃げ切りました。西さん、大事なホーム開幕戦、見事勝利で飾ることができました。まあ今日の一戦というのは非常に大きいですね。まあやはり明日以降につながると思いますね。そのいい流れ、明日も期待しましょう。勝ったタイガース、接戦をものにしました。一方のヤクルトスワローズですが、残念ながら敗れてしまいました。ご覧のようにセントラルリーグ開幕戦はタイガースが見事勝利を収めています。今日の解説は西俊久さん、里崎智也さんのお二人でした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。この辺りで京セラドーム大阪から失礼いたします。